さんこんにちは。全国に発令されていた緊急事態宣言は一部の地域を除いて解除となり、鳥取県は全国に先駆けて5月7日から学校が再開されました。しかし全国では5月いっぱいまで休校する学校もあり、鳥取県でも3密を避けるため登校する人数を制限した分散登校や教室に入る人数を減らすといった対応を取るなど、今まで通りの学校に戻ったというわけではありません。そこで今回のテーマは高校教育です。学習の遅れや学校の9月スタートなど様々な不安が広がる中、どのように子どもたちの学びの機会を守っていくべきなのか、皆さんと話し合っていきたいと思います。それではゲストのご紹介です。現役の高校生を代表して米子東高校3年生で生徒会長を務めている谷口直樹さんです。よろしくお願いします。続きまして保護者を代表して鳥取県高等学校 PTA 連合会会長の西川正隆さんです。西川でございます。よろしくお願いいたします。続きまして私立の高校を代表して学校法人松栄学園米子北高校校長の吉川隆さんです。本日はよろしくお願いします。そして鳥取県教育委員会教育長の山本ひとしさんです。よろしくお願いします。そしてスタジオには米子市にあります有限会社レインディア代表で子どもの教育相談などを行っていらっしゃいます藤原聡さんをコメンテーターとしてお招きしました。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はじめに今高校生が何を不安に思っているのか、米子北高校の3年生にお話を伺いました。 VTR ご覧ください。3年生最後なんで体育祭文化祭はあったらいいなって思ってて、やっぱ思い出に残るようなことが3年生ではしたいです。早退が中止になるだろうなと思ってたんですけど、実際先生から言われたらなんか思った以上に心に来たし、やっぱ最後の場で自分の力発揮してインターハイに行って笑顔で終わりたかったので、そこはちょっと悔しいところがあります。やっぱり勉強がちょっと進んでないので、これから実習もあるのでそのことが不安です。それこそ受験生でもあるので、自分たちのその入試だったりとかはどうなるかなと思ってます。僕が行きたい大学の、地域はまだ緊急事態宣言が解除されていないので、そういうところが進学がそもそもできるのかっていうのが心配です。高校3年生の皆さんにお話を伺いましたが、藤原さん、やっぱりみんな不安な気持ちを持っていますよね。そうですね、今回のコロナは年度末にかかってたので、今の現役3年生は、まだその言い方はあれですけど、まだ良かったのかもしれない、まだ準備ができている、やはりもう卒業をしてしまって今社会に出た子たちの声っていうのも、我々大人は拾っていかないといけないですし、今これからその不安をこう抱えている子たち、これは大人もこれから先が見えないので、あんまり軽はずみにこうだよっては言えないんですけども、一緒に子どもたちと話し合って何ができるのかっていうのは考えていきたいなと思いますね。吉川校長先生、米子北高校の高校3年生の皆さんに先ほどお話を伺いましたけれども、教育現場では感染予防と学校教育の継続という2つを両立させる取り組みが続いていますが、吉川さん、実際に学校の現場ではどのように感染予防をして教育を継続されているんでしょうか。はい、そうですね、7日からの開催、開校につきましては実は分散登校、ということで、対応してきております。クラスを2分に分けまして、交互に1日おきに出校してきて授業を受けていく、1週間で1週間分の授業をクリアしていくという形で現在5月の20日まで予定しています。そこの中でやはり感染予防というのは日頃からやっておりますが、マスクの着用であるとか検温を含めた健康観察、それから放課後の消毒、教室の換気ということには常に
務めて、やっております。まあ、今は3密に気をつけるという、まあ、新しいこう生活様式っていうのをですね、はい、考えた方がいいというか、まあ、みんなに国民にみんなにこう3密を気をつけろ気をつけろっていうところを、まあ、流行語のように言ってるんですわけなんですけども、まあ、鳥取県はそういった意味では、まあ、人口がまあ少ないところで、まあ、公共交通機関が、まあ、ちょっとそんなにあの3密の場にならないこの鳥取県においては、まあ、そこの感染予防というよりもやはりあの学力面の影響が気になるところなんですけども、休校期間に学習が進まないという中で注目されたのがインターネットを活用したオンライン授業です。県内では米子東高校が4月27日から取り組みを始めました。その様子を VTR にまとめましたのでご覧ください。3部室と3駅と水郷大でもものすごいな、ものすごい広い話ですね。なんかこう大長編。米子東高校は全校生徒を対象に午前9時から午後3時15分まで1コマ45分間の授業を配信しています。鳥取県教育委員会によりますと、県立高校の多くがこの休業期間中にインターネットを使ったオンライン授業を取り入れました。しかし教員と生徒が同時に接続する形で授業をしているのは米子東高校だけということです。こちらの教員はチャット機能を使って生徒とやり取りしながら授業を進めていました。オンライン授業はやはり一方通行の授業になりますので、そこではやっぱりあの教員としてのですね、テクニックといいますか、教授方法が普段と変わってくるということがですね、あると思いますので、そこは教員は意識をしながら、やってもらいたいなと考えています。このオンライン授業、生徒はどのように感じているのでしょうか。大変なところは、見られていないので自分で集中力を保つのが大変です。いいところは、質問がチャットでできるので便利なところです。米子東高校では学校が本格的に再開した5月11日以降、1日1学年のみが登校し、残りの2つの学年は自宅でオンライン授業を受けています。山本教育長にお話を伺いたいんですが、このオンライン授業、県立高校で学校再開後も取り組んでいるのは米子東高校だけということですね。そうですね、まあ、いろんな形でこのオンライン授業というものが今各学校で取り組まれ始めてきております。年度初めの頃は、まあ、オンライン授業について、まあ、最近よくこう話題にはなるんだけど、実際にどうやったらできるのだろうかということが、まあ、先生方によく伝わってなかったり、あるいは先生方の中にはオンライン授業を受けられる環境がない生徒もある中で、そうしたことをやっていくというのは不公平が生じるのではないかといった考え方もあったわけでございますが、まあ、県教委の方で、温度を取りまして、希望する県立学高校のすべての生徒あるいは先生方にクラウドネットワークを活用した、教育支援ソフトのアカウントを取得してもらって、その使い方について、説明会を行ったり、あるいは、環境等が整っていない生徒の皆さんに ICT の機器を、貸し出すことによって、準備をするということを始めまして、まあ、とにかく一度、どの学校もやってみてくださいということを呼びかけたわけでございます。まあ、今週に入って、大体半分ぐらいの学校で何らかの形で、オンライン学習の取り組みが行われてきておりまして、まあ、来週には またもう一度説明会をやってですね、一度、まあ、全ての学校で、この、今の分散登校等をやっている間に、このオンラインの授業に取り組んでもらうように今進めているところです。オンライン授業でもいろいろとやり方があると思うんですけれども、米子東高校の場合はもう本当にあのリアルタイムでチャットをしながら質問をして答えてもらいながらやり取りをする授業が行われているということなんですね。吉川校長先生、伺いたいと思うんですけれども、私立の高校、まあ、特に米子北高校ですね、どのような状況なんでしょうか。課題配信というところは、SNS とか、使いながら、やり取りできるんですけども、やはりオンラインということになりますと、家庭で Wi-Fi 環境が整っているかどうかということが、重大な問題になってきます。
事前に調査したところ、やはり母校では寮生あるいは下宿生等がたくさんおりまして、全体の6分の1は環境が整ってないというのが現状でした。ただ、従って分散登校をやっている間にできるところからオンライン授業をやっていこうということで、教員の中でもオンラインの開発チームというのを結成しまして、現在進めているという状況であります。なるほど。家庭環境ややはり、寮などの、この住居環境にも非常にこういったオンラインというのは関わってくるわけですね。そうですね、やはり今回急にオンラインにみんながやらないといけない、取り組まないといけないというので大変だったと思うんですけども、ただ一方で例えばその民間の中では学習塾なんかはオンラインで全国に同じ授業を発信するということが進んでいました。でこれは逆に言えば学校側がオンライン化するということは学習塾みたいになってしまうと、これまたちょっと学校の意味が違ってくるので、やはり公立であったり私立であったり公教育の場でのオンラインというものはもう少しその内容を詰めていく必要が今後あると思うんですけども、実際に今日はゲストにですね、東高の谷口君が来ています。はい、オンライン授業を受けたと思うんですけども、感想等あれば聞かせてもらえますか。はい、オンライン授業についてなんですけど、ちょっと意外に思われるかもしれませんが、オンライン授業になると進度が結構早くなります。理由として、そのいつも学校では、藤原さんが言われているように、その生徒同士でのコミュニケーションを取ったりグループワークをやったりすることで、生徒同士で関心を高めたり内容に理解することっていうのが結構重要になってきていると思います。そういうことがない状況なんで、チャットを使って双方向と言ってますけど、それでも完全な部分での双方向ではないし、チャットで質問するのも結構勇気がいることなんで、そういうところはもっとそのいろんなネットワークを使っていって、例えばここで質問していいよとか、ここに質問投げかけたり、ここに課題を出してねとかっていう、そういう設備があるとかなり改善されるんではないかと思います。それこそやはり若者は今 LINE であったりとか、Facebook とかいろいろありますよね。多分先生方の方が使いこなせないようなスマホのコミュニケーションツールがすごくたくさんあって、でもっともっと、そういった実際の生徒たちが、若者たちが教育現場にこういった提案、こういったことがしたらもっと我々は分かりやすいんだっていう声をですね、生徒会長であればぜひ学校の生徒たちの意見を集めてですね、こういった場ででも言ってもらうと大きく鳥取県モデルっていうのができるんじゃないかと思いますので、谷口君今後期待してます。はい。こうした状況の中でもですね、教育現場では子どもたちの学習環境を維持するための試行錯誤を続いているようなんですけれども、学校は再開しましたが、今年は全国の高校総体インターハイの中止、また大学や専門学校のオープンキャンパスも軒並み中止になるなど、学校生活や進路に不安を抱えている生徒や保護者本当に多いと思います。西川さんにまず伺いましょうか。保護者のお立場でですね、生徒の皆さんどんな声が聞こえてくるんでしょうか。また保護者の方からの声も教えていただければと思います。はい、高校生は本当に今まで経験したことないことですし、我々大人も経験していない状況についてやはり不安を抱えていることには間違いがないと思います。で、一方大人の方、保護者の方ですけれども、これも同じ、全く同じことですけれども、保護者の方が一つ違うのは、保護者は、我々自分たち大人の置かれている環境、例えばお仕事だったり家庭のことと、もう一つダブルで、自分たちの子どもたちの将来について不安を感じていらっしゃる方も多いです。で、今いろいろと議論される内容が、ネットニュースでいろいろなことがありますけれども、結局のところ今のこの状況をどういうふうに乗り越えようかという過程での親子での会話をもう少し増やしていくことで、何らかの打開策がもう少し出てくるんじゃないかというふうに私は考えています。谷口君、例えばそのお父さんお母さんとか、家でオンラインでこう勉強していたりとかしたときに、多分家族も協力をしないとできないようなところもあると思うんですけども、その自分がこうパソコンと向かうだけではなくて、その周り
に対するこうなんかこう気遣いとかなんか準備とかなんかそういうのってありますかね。あ、はい、オンライン授業では、まあ、家の中のネット環境を、まあ、かなり、9時から3時までかなり長い時間使うことになってしまいますので、まあ、そこに関しては、うん、親が家にいる中では結構気を使ってしまうところはあります。今の一番の不安としては、まあ、全国の、高校総体が中止になるという話もあったんですけど、例えばそれは部活動によって違うところがあって、部活動の3年生の今の人たちにとってはもう今後本当に大会がないからもう引退っていう人もいれば、あのまだ大会が秋とか冬の時期に残っていてまだ続けられるかもしれないけど、その大会もなくなってしまうかもしれないという、その確固たる情報もないし、何がなくなるのか続くのかが分からなくなって、じゃあ何を焦点にすれば、何を焦点にして頑張っていけばいいのかっていうのが分からない状況なんです。だからその目標がなくなってしまったり、目標を決めきれなくなってしまって、結果としてそのモチベーションが下がって、その今置かれている状況についての目の前のことが手をつけられなくなるみたいなことが多分起こっているんだと思います。やはり、まあ、今もう本当に不安がね、すごく伝わってくるような状況なんですけども、あの吉川先生、教員という立場、学校の現場の立場で、生徒たちにどういった話しかけみたいなのができる、まあ、実際されてると思うんですけども、例えばその、まあ、今回、まあ、他校の生徒になりますけど、谷口君に何かこうアドバイスみたいなのがあれば。そうですね、今校も部活動が盛んで、活動がしたくて、全国から集まっているサッカー部とかもいますが、そのサッカー部だけではなくて、やはり、目標がなくなるっていうことから、どうやって気持ちを切り替えていくかっていうことには、次の目標というものをやはり立てていく必要があると思う。そこにはやはり保護者であったりとか、教員の、声かけ、やっぱり入り口によって、生徒たちはしっかり前を向いて走り出していけるかなというふうに思っております。教育長の山本さんどうですか。はい、先方体育大会の話がありましたけども、全国の大会が相次いで中止になってきている、そんな状況を踏まえて、これまで3年間、3年間で2年間とちょっとになりますけども、頑張ってこられた3年生、特に3年生ですけども、何らかの成果を発表する場を県内で設けることができないかということをですね、今、体育で言いますと、体育連盟、高等学校の体育連盟というのがありますし、文化については文化連盟というところがあります。そうしたところと、教育委員会、行政の側と少し話し合いの場を持ってですね、何らかの形で、今鳥取県では幸いなことに緊急事態宣言の地域から外れておりますので、これからの感染状況にもよりますが、そうした発表の場をですね、準備するようなことを検討していきたいなというふうに思っているところでございます。やはり自分なんかも高校生の時を思い出すと、文化祭とかですね、やっぱああいった時に一番の思い出が残ってる、もう本当にこう若者たちにはね、やっぱりそういった経験をさせてあげたいなと思いますよね。PTA の西川さん、どうですかね、親の方としてもサポートが必要だと思いますけども。おっしゃる通りだと思います。今もし、私が谷口さんに、何か親の立場で、お話ができるかとすると、大人も通していいかところがたくさんあります。ですので、親子で、一緒に立ち向かっていって、何か次、新しいことができるまで一緒に頑張っていこうと、親としては、子どもと一緒に頑張ろうと、子どもたちは 親や大人にだけ求めるのではなくて、それと同じように大人も自分たちで何とかできるとか、生徒たち子どもたちを切り捨てていくということではなくて、一緒に何か一緒に頑張ってやってみようぜというところのエールを送ることで、より親子の関係を緊密に、できるんじゃないかなというふうに思います。で、高校3年生はもしかしたら
今年の中でその力を発揮することができないかもしれませんが、その次その次に高校生というカテゴリーではなくても、その次に人生長いですから、次にチャレンジ、次にチャレンジ、自分たちの楽しみがちょっと1年遅れたんだけど、さらに1年後にはもっと力を発揮して頑張るぞっていう、そういう1年や半年、1年とか半年で終わるといいなと思うんですけれども、そういうふうな期間にできるように、親としては、保護者としては、生徒と一緒に、子どもたちと一緒に肩を組んで、本当の意味で肩を組んで、どうだお前今日はどうだったか、いや不安なんだ、お父さんも不安だ、お前も不安だけど頑張れよっていう、そういう家庭での会話をたくさんにできる時間にしてくれるといいかなと思います。もう本当に保護者の親の立場としての率直なもう気持ちですよね。そうですね、はい。今回のコロナでね、DV がっていうのがニュースでありますけども、一方でやっぱり親子の絆っていうのが深まった家庭の方が多いんじゃないかなと思いますんでね、今のこのね、お父さんの熱さっていうのをね、息子じゃないんですけど谷口君、ちょっと恥ずかしいながらも受けてもらうと、受け止めてほしいですね、はい、思いますね。また実業系の学校では実習がとても大切になりますけれども、特に医療や介護の実習現場では感染拡大を防ぐため外部との接触を絶っているという施設が大半です。米子北高校には看護師の国家資格が取れる看護科がありますが、吉川校長先生、この受験にもまた、実習にも影響があると思うんですが、いかがでしょうね。そうですね、今、本校先ほど言っていただいたように、5年1貫の、看護科、看護専攻科というのがあります。で、いわゆる、実習の受け入れ先っていうのが病院であったり、福祉施設であったり、幼稚園であったりというところで、カリキュラムが組まれています。4月当初に、ご案内をした時にも、まだ決められないというところはあったんですが、やはり老人福祉施設等では、やはりお断りということも、実際受けております。ただ全国の中でもやはり感染者がまだ少ないということで、病院関係についてはしっかりした感染予防対策を取って、受け入れをしていきましょうということで、返事をいただいております。したがってできないことについては実は、厚生労働省の方の管轄でもありますので、いわゆる校内実習に、切り替えて、対応していくということも、よろしいということも、していただきまして、そこのところでやっぱり生徒たちの意識というのはやはりこれだけの大変な医療現場に自分たちは勤めていくんだという意識を、強く持って、そして、そこの周りの家族も含めて自分の行動というもの、大切さというものを感じてくれていると思いますので、なんとか学校の方でも、そこは投資していきたいなというふうに思っております。ところで4月30日の全国知事会では学校の9月スタートを議論するよう政府に提言しました。学校が9月に始まるこのニュースを見て、谷口さん、どういうふうに思いましたか。混乱したっていうのが結構大きなところです。やはり共通テストっていうのが僕たちの世代にあって、このこともあってさらにコロナの状況の中、そしてさらに9月スタートのことになるともう考えることが多くなって、どうしようって感じになったんですけど、それでもやっぱり余裕ができるっていうのは勉強にも、部活動もできるかもしれないっていう余裕ができるのは結構嬉しいことなんですけど、じゃあさて9月スタートを始めたときに実際の入試の一次試験や二次試験がどのような日程になるのか、また部活動はまた残るのか、大会はできないのかっていうことが明確にすごく早い段階で決まってもらわないと、混乱した状態は続いてしまって、結構3年生にはかなりの負担が強いられるのではないかと思います。そうですね、この9月スタートの意見に関してはコメンテーターの立場でこういうことを言わない方がいいのかもしれないですけど、個人的には反対の立場なんですね。っていうのはどうしてもその格差が広がっていくんじゃないかと、日本の教育のやっぱり解決してない問題っていうのがたくさんある中で、これ以上またそのやっぱり情報が入ってこないであったりとか、オンラインの環境を整えられないであったりとか、そういった格差がより広がってしまう、そういった危険があるので、
また先生たちの負担っていうものですよね。まあ、今回生徒と、保護者っていうのも出てるんですけど、講師の先生とかは授業がないとやっぱり所得も減ってくるっていう中、そういった先生の負担を考えても9月スタートを話すのはちょっとまだ早いかなとは思うんですけども、教育長の山本さん、どうと考えられますか？そうですね、他県で、この4月に入ってから一度も学校に通えてない高校生がいるというような状況を考えたときに、9月スタートという議論も、これも、一つの議論としてはあるのかなというふうに思いますし、また、今後子どもたちの未来を考えたり、あるいはグローバル化の視点などを踏まえると、9月入学制ということについて、検討すること自体は私は賛成をいたします。ただ、このことは学校教育だけではなくって、例えば就職をどうするのかといったことであったり、あるいは学校に入る前の保育所との接続の部分をどうするのか、あるいは自治体は予算というものが会計年度というもので定まっていますが、そうしたもの、予算との関係などをどうしていくのか、これ社会全体への影響が非常に大きいということもあります。幅広く社会全体の各界各層の中でしっかりと議論をして、それを踏まえてスタートするしないを決めるか必要があるかなというふうに思っているところでございます。さて、鳥取県では学校が再開されましたが、緊急事態宣言の出ている地域ではまだ休校しているところもあります。新型コロナウイルスと学校教育はどう共存していくのか、鳥取県は全国のモデルケースにもなると思いますが、山本教育長、生徒の不安や地域の期待にどう応えていかれるんでしょうか。新型コロナウイルスにつきましては、現段階では特効薬もワクチンもないということで、生徒の皆さん、あるいは保護者の方々の不安もある中ではありますけれども、生徒の皆さんの健康と、そしてまた一方では学びの機会の確保ということ、これを最大限の両立を目指して取り組んでいきたいと考えております。本県だけじゃなくって、全国的な感染状況等もよく見極めながら、学校が開けるときは感染予防に最大限配慮した上で、さまざまな鳥取県らしい工夫も行いながら、生徒の皆さんには可能な限り学校で友達とともに学んでいただく、仮にやむを得ず休校をしなければならない、そういった事態が生じた場合には、先ほども出てましたオンライン授業などで家庭での学習をしっかりと支援をしていく、そうしたことを通じて学びを保障していきたいと考えております。新しい生活様式と言われておりますけども、手洗い、マスクの着用、そしてまた特に人と人との感染防止の距離の確保、3つの密の回避といったことなど、感染予防対策の徹底ということはもとより、例えば混んでいる場所を避けるといったこと、そうしたことを学校の中だけじゃなくて家庭、あるいは地域でのさまざまな行動において感染予防のために工夫できることを一人一人がよく考えて行動に移していただきたいと思いますし、また学校行事のこれからどうなるんだろうかというようなことについてもですね、ぜひ生徒の皆さん同士でこんなことを、こんなやり方をしたら運動会ができるんじゃないか、修学旅行ができるんじゃないか、学校祭ができるんじゃないかというようなこともですね、ぜひ生徒の皆さんで考えていただいて、逆に提案をしていただきたい。このコロナを通じてですね、本当に今国の方で言われています主体的に学び考えていく、そうした学びの姿をですね、実現をしていきたいなというふうに思っています。ぜひ、皆さんの、力を合わせてですね、この状況を乗り越えていければと考えているところでございます。皆さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。今回は新型コロナウイルスの影響が収まらない中、高校教育をテーマに話を進めました。高校生の描く未来は私たちの未来であります。その未来への道筋を確かなものにするには、大人のそして社会の責任が必要です。大切な人を守るために今できること、みんなで考えていきましょう。